生こんにちは。あ、こんにちは。今回先生の描かれたハスの絵が出来上がりましたけれども、名前はどのように付けられましたか？画題は奇跡のハスということにしました。はい。それはどんな思いを込めて？まあ結局皆さん簡単に古代ハス、古代ハスと言いますけども、はい、やっぱりこの古代ハスは意味が全く違って、現在咲いてるハスは800年前のハスの種から、咲いてると、そういうことですよ。だから奇跡のハスということじゃないですか。なんかそこにハス自体に当時の魂がね、蘇ってるような気がしますね。ですからハスのやはりその形が他のハスとはちょっと違う、全然違うその雰囲気を持った、一言で言えばボリュームがちょっと違うと、そういうことになるのかね。以前先生はハスを描かれました時に、勇者のハスという作品もありましたけれども、やはりそれはハスの中に古代の勇者たちの魂みたいなものがちょっと感じられるとか、なんかあったのでしたら。もちろんそういうことですよ。だからね、もう800年も前ということなんだけども、もうつい最近までそういう人たちが生きていたっていう感じがハスからこう匂ってきますよね。なんかそういうものを感じますわ。ありがとうございます。先生、義経の絵があるんですけれども、義経先生は大変馬の絵もよく描かれて、素晴らしい馬の絵で、私は筋肉の躍動感みたいなものをものすごく感じまして、蹄の音まで聞こえてくるような、そして尻尾やたてがみのようなものももう本当に風になびいてるような、そんな様子をね感じるんですけど、義経って先生どんな馬に乗っていたんじゃないかって想像されますか？歴史学問的には黒い馬に乗っていたということになってますよ。ただ僕はね、それは人間ですから、それは白い馬にも乗りたくなっただろうし、普通の栗毛、茶色い馬ですかね、そういう馬にも乗ってみたんじゃないですか、実際は。だからその辺はただね、何でもかんでも黒い馬しか乗らなかったみたいなことではないと思いますよ。シリーズで、ずっとやってますから、いろんな馬を描いてますよ。だからそこは絵というのは一人歩きしますから、一定のところにとどまっているとは限りませんよね。すごくですね、馬の絵がですね、こう私たちに迫ってくるような、そういう絵が先生の馬の絵の中にはあるんですけれども、あれは一体どういうことでああいう馬の絵になってるんでしょうか。ものすごくその直前まで馬がこう迫ってきてるような、そんな絵なんですけれど。いや、それは実際ね、その馬の牧場に行って、そういう、スケッチしたり、いろんなことがあったりするとね、そういうことに遭遇したわけです。遭遇したということは、馬がものすごい勢いで自分目がけて2頭で走ってくるわけです。ところが馬というのは
絶対人間のぶつかることがないと、そういうふうに聞いてましたから、まあ頑張って僕もそこ立ってたら、あのそこそこ10メーター8メーターくらいかな、7、8メーターくらいのところから急にあのブレーキをかけて、でブレーキをかけるってことは尻尾が上がって、そしてこの右側の方に馬が2頭こう折れていくと、まあ、そういうことを目撃したわけですよ。だからそのイメージが、まあ、この作品にはあの表現されていれば、まあ、一応成功、それは成功したと、いうことになるんじゃないですか。先生は大変馬が好きでいらっしゃるということなので、今後もまた馬の絵っていうのは描かれていかれるわけですね。まあまあ、そういう機会が多くなってくるかもしれませんね。はい、先生はあの以前楊貴妃を中国の西安まで取材されて、あの衣装まで先生が選んで持ち帰ってきたという話を聞かせてくださったことがあるんですけれども、またあのこの YouTube でその時のお話なども聞かせていただきたいんですけれども。はい、楽しみにしています。どうもありがとう。ありがとうございました。